今日はファムさんの2015年、今から5年以上前の雑誌の付録であったコロンビアさんとソトさんのダブルロゴ入りミニ焚き火台、こちらの方をご紹介します。はい、こちらは雑誌の裏表紙になります。ファムさんの特別付録としてミニ焚き火台がついていました。今回こちら開封して使用してみたいと思います。はい、では開けていきます。取扱注意事項ということで、記載があってますね。はい、テープで巻いてあるので、である。ダブルネームですね。5年経ってましたけど、錆もなかったのかな。錆びてないみたいですね。ちゃんと枚数揃ってるみたいですね。でもちょっと錆びきてますね、ここ。5年間放置ですからね。メイドインジャパン入ってます。全部入ってんのかな。はい、じゃあちょっとこれ組み立ててみますね。はい、こちらに雑誌の方に組み立て方っていうのが書いてあるので、これを参考にしながら組み立てます。はい、じゃあちょっと組んでいきます。まずは側板を3枚組み合わせます。こんな感じ。それで次に底板を真ん中の側板の下の方に差し込んで、この穴の開いた方の底板を真ん中の底板の方ですねの穴に挟み込む。こっちも挟
み込む。こうしてこう挟み込みました。こんな感じ。それでこの側板を底板の方に引っ掛けて持ち上げてきて、引っ掛ける。でこっちも引っ掛ける。お、できた。できました。ちょっと片付いてんな。お、こうか。お、安定しましたね。よかった。こんな感じです。はい、それではコーヒーを入れていきます。今日はこちらのダイソー産の固形燃料を使ってお湯を沸かしていきます。このダイソーさんのコーヒードリッパーの
コーヒーを入れてみたいと思います。やんのかな。振り曲げて広げる。ああ、なるほど。こんな感じですね。こんな感じです。コーヒーいただきます。
この焚き火台でこの後もいろいろ遊んでいきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。